それでは開けていきましょう。まずはこれを外して、中に入っているのはこれとこれとキーキャップ外しと、それから USB のケーブル。ちょっと見ていきましょう。全体こんな感じですね。裏返すとかっこいいこのロゴが入っています。まだここ取ってませんが、こういうかっこいいロゴが入ってます。オーロラ、地球のマークですね。ちなみにこれ英語版です。英語版の方と日本語版の、英語版の方はミューズっていうシリーズになってます。オーロラキーボードね、実はね、日本語版とね、英語版2種類あります。で、英語版の方は、ミューズ65のシリーズになっていて、青い筐体でこんな風になってますね。日本語版の方は実はミューズ65のシリーズじゃなくて、こういう感じです。で、ここの、その色、ここにトナカイ書いてますよね。こういうトナカイがいたりとか、ここの模様とか、この辺りが若干違います。で、日本語キーボードに対応するようになっていて、スペースキーにトナカイがあるっていうのは全然違います。裏返してみると、また全然違うデザインになってるのがわかります。ちょっと皆さんご覧ください。まあこんな風に、コンセプト違うわけでね、日本語版と英語版でね、かなりね、オーロラ。で、私、動画で見たのは、こちらの英語版のブルーの筐体これ欲しくてですね、これを購入したつもりだったんですが、日本語を購入しました。まあ、これ、フモフさんのサイトからね、購入したんですけど、来てびっくり。あれ青くないと思ってね、ここが筐体が青くないんで、ちょっと驚きました。で、よくよく見ると、後ろの模様も違うし、あれと思ったんで、こちらは Amazon の方で、後に買いました。で、このまあ、Amazon で買うと2万4千円ぐらいするんですけど、いっぱい溜まってたんで、ポイントが。なので、まあ、4000、5000円ぐらいで実は購入できてます。なので、これ本当は両方買うと5万円ぐらいするんですが、まあ3万ちゃうわ。4万円ぐらいでなんとか購入できてるのかな。まあそんな感じですね。はい。それでね、実はね、僕はこの角張ってる感じのキーキャップがあんまり好きでないので、わざわざここが丸まってるやつ、少し丸みを帯びてますよね。これに買って変えたいと思います。それではね、重さ測っておきたいと思います。重さですね、1213g ということになります。ちょっと重いですね。ちょっと各キー、拡張してみたいと思いますが、ここ見てください。バックスペースですね。これなんかゴミがついてるみたいな一瞬見えるんですが、これ星空を表してるんだと思います。なんとなく星がこうまばらかにこうあってですね、これオーロラの、ここはオーロラの意味になってますね。エンターキーの方は。で、シフトキー、ファンクションキー、オーロラキーがこうなってます。で、この辺は、これ、多分、オーロラの模様を表ってるんじゃないかと思うけど、こういうね、水色になってます。私としては、これちょっとあんまりオーロラっぽくないんじゃないかな、オーロライメージじゃないんじゃないかなというふうにちょっと思いますね。こちら側も同じように、星空を表しているような感じになっていてですね、Windows キーはこれなんか丸いものになってます。これ何を表すのかちょっと私にはよくわかりません。まあ全体的にブルー基調に、まあ、オーロラのイメージを表しているというような感じになっています。続いて日本語版ちょっと見ていただきたいと思いますが、実は英語版と日本語版、この水色のところ若干色調違ってます。日本語版の方が若干水色が濃いような色になってるわけですね。これなんでこういう風にしてるのかちょっとよくわかんないんですが、まあ、おそらくその日本の空っていうのが割と真っ青なんでですね、
日本人にはこっちの色の方が冴えるから受けるんじゃないかという発想だと思います。それでわざわざその英語版とは変えてるんだと思います。それから、ここのところ、ここ黒い星空になってたんだけど、こちらはちょっと若干ブルーがかった、紫がかったようになってます。まあ私はこっちの方がオーロラのイメージ近いかなというふうに思いますが、そんな風になってます。で、ちなみにここのところですね、この4つのキーに関しては、星が入ってません。星のブツブツみたいなの入ってなくて、ただののっぺらのところに文字が書いてありますが、あとは星空のイメージに、なってるわけですね。エスケープはこれ三角の印が入ってます。で、ここにトナカイがスペースがあるということですね。やっぱりこれもね、ちょっと世界観違いますけどね、英語版とね、この後ろのこの模様もいいですね、なかなかね。しかし、英語版のこのかっこいいこのブルー、これはね、ニューフィーとかにぐらいしかこの筐体ないんですよ、これね。なのでね、高い3万円ぐらいのニューフィー買うこと思ったら、こっちの方がちょっとだけ安いかなって感じですね。はい。ちょっとね、製品のラインナップについて説明します。まだ日本で売られているのは、この以下の3つみたいですね。まずは92キーのオーロラジスっていうキーボードのものがあります。でこれは不モフで扱われてますが、11月ぐらいか10月か11月ぐらいに売り切れました。で、73キー、その下ですね、73キーのオーロラジスキーボードというのが、あります。これはまだ不モフの方で扱っています。そして右下ご覧ください。ミューズ65オーロラアンシーのものがあります。これわざわざアンシーと書いてません。日本でアンシーしか売ってません。JIS 規格のもの、JIS 配列のものは結局作られなかったみたいですので、これはもうアンシーだけです。ですからこの3種類。で、私はだから73キーの方と65キーの方でそれぞれ日本語版、英語版という言い方をしていて、私の目からそう見えてましたが、全く製品ラインナップとしては違うものになっています。そして、このオーロラですね、実はフルサイズのものがあります。右上ご覧ください。これ108キーオーロラ暗視キーボード。これは US とかチャイナとかではこれが売っています。そしてさらに点キーがない87キーのものも売っています。アミロのですね、公式サイト行きますとデスクマットも売ってました。ミューズ以外のそのシリーズですね、この世界観で作られています。で、ミューズはオーロラは若干この世界観とは違うイメージのようにも思います。